卵の記入を掃除機で吸ったら UFO みたいに浮くと思いませんか？興味深い実験ですね。おそらく東大生でも答えはわからないですよね。まずは卵を用意します。SDGs の観点からもったいないので顔を描きます。たまらいトイヤーができました。卵を割ります。なんかあれですね。無限の彼方がどうとか言ってなさそうな感じですね。たまらいトイヤーの頭って卵に似てませんか？はい、たまらいトイヤーの卵を割ったら掃除機を用意します。吸い込む力は今日です。近づくのに決して追い越せないのは明日です。ちなみにこの後、吸引力の変わらないただ一つの何かがドリアンのような匂いを漂わせながら壊れました。毒に弁償しなきゃいけないのでバズらせてください。あ、妻でした。無限の彼方へさあ行くぞ。